8年で売るのかっていうのは僕の考えなんですけれども、別に8年で売りなさいって書いてあるんですが、実際のところ別に8年で売っても売らなくてもいいとは思うんですね。ただ8年後に売った時に利益が出るような形で買うことが大切なんじゃないかなという。そんな中でじゃあ8年後に、売るとして、じゃあ今にどの物件をどういう形で買えばいいんだっていうところが、皆さん物件を探されるときに判断しなきゃいけないところだと。